立浪監督、入れ替えはない。アキーノ降格&、ビシエド1軍復帰。我慢してやっていくしかない。1、2軍メンバーの入れ替えはないです。5月1日、出場選手登録抹消、アキーノ。続けてビシエド内野手、34が、2日の阪神戦で1軍に再昇格する、ことが分かった。これ入れ替えじゃないんか？もうようわからん。情報戦やぞ。交代であって、入れ替えではないと認識してるんやろ。立浪、入れ替えはしないけど、超降格はするぞ。ビシエドって、フォームいじったのか？2軍でも0本だし、フォーム変わってないやろこれ。ビシエド、素晴らしい監督、素晴らしい監督、素晴らしい監督。面倒なメディアに適当言って、情報与えない説出てきたな。有能だわ。普通に考えてそれやろ、怪我した選手もとりあえず、軽傷ですって言うしさ。マスコミを使って拡散する、名将立浪やな。今回は、立浪 B が勝ったか。